ドリームチェイサーです。今回はこちら、仮面ライダーゴーストのデラックスビリーザキッドゴーストアイコンを紹介します。こちらは、5番のゴーストアイコンになるようです。前回6番の方が先に出ていて、5番どうしたんだろうと思ってたんですが、ここで出てきましたね。今回もガンバライジングカードが1枚付属しているみたいです。別売りのデラックスゴーストドライバーでゴーストチェンジ。海岸ビリーザキッド100発100中ズキュンバキューンという音声が流れるみたいですね。絵柄がいつもの通り4種に変化します。そして同時に発売されたこちらのバットクロックですね。こちらと連動させて必殺技も打てるようになります。では早速こちらのビリーザキッドゴーストアイコン見ていきましょう。では横を外したので早速見ていきましょう。こちらがビリーザキッドゴーストアイコン。かっこいいですね。5番ビリーザキッドと書かれています。ブロンズの感じでとってもかっこいいです。そして今回のガンバライジングカードも中にくっついてますね。はい。仮面ライダーゴースト俺魂の裏は、仮面ライダーゴーストビリーザキッド魂になっています。かっこいい。本当にかっこいいです。このようにトリガーを引いて連射するような感じですかね。バーストと書かれています。では早速、ゴーストドライバーに入れて音声を聞いてみましょう。すごい巻き舌のビリーザキッド言えないな。すごい巻き舌ですね。大海岸ビリーザキッド大目玉。はい、このようにいつものように4回ですね。同じ絵柄が出るところまで戻ってくると大目玉の必殺技が出ます。メロディーの強弱に波があるんですね。一番初めに聞いた時ちょっとなんか音が一定じゃなかったのでおかしいかなと思ったけれども、こういう音声みたいです。おやすみ。ということで今回は仮面ライダーゴーストデラックスビリーザキッドゴーストアイコンを紹介しました。次回はこちらとセットで使うとますます楽しくなる。こちら、ゴーストガジェットシリーズの03バットクロックを紹介します。では次回も楽しみに。チャンネル登録よろしくお願いします。以上、ドリームチェイサーでした。また見てね。バイバーイ。